everyone. This is Sora. Sora Senpai Club starts now. はい、今日もこの元気な素晴らしいゲストに来ていただいております。小野ゆうき先輩でーす。Hello everyone. My name is Yuki Ono. ゆき。Hey. 寂しいんだけど。これで最後。あ、最後なんだ。ファンだよ。うわあ、悲しいね。あ、本当になんかすごい悲しそうな顔してるね。すごい悲しいよ。まあ、しかし、悲しんでもいられない。最後だから一緒にたくさん楽しみたいと思います。そうだね。ちなみにこれ最後だけど俺、ユッキーにどれぐらい近づけてるかな。さっき 100% だったけどね、2回で。ね。300かな今。おお。300ぐらいまでは。いってるかな。友達になれちゃったりして。ね、もう友達じゃ友達だよね。マジで。あ、 ありがとうユッキーハイタッチイエーイありがとうディスタンスということでねありがとう。ここまで第1部と第2部ではさ、ユッキーのいろんなお話を聞きました。第3部ではユッキーと一緒に遊んじゃいたいと思います。遊びしたいのよ、そして題してよ、企画名はアイムソラ書き下ろし。VTuber の無茶ぶりに耐えられるのか、無茶ぶり朗読劇。まあ、これ実は小野賢章先輩とか、神尾慎一郎先輩とも一緒にやった企画に、まあ、似てるというか同じなんだけれども、まあ、いろんなこうユッキーの声が聞いてみたいなっていうので企画しました。これからユッキーにみんなが知るシンデレラ。ではなく、この番組オリジナルのソラデレラを朗読してもらいます、まあ、いろんな配役を俺、アイムソラが無茶ぶりオーダーするので、ナレーションのところはユッキーナレーションしてください。それ以外のところは俺からいろんな役をぶっこんでいくので、その役に、まあ、なりきってというか、演じていただければなと思ってます、なるほど。それでは朗読劇ソラデレラ行ってみましょう。お願いします。よっしゃ。昔々母を亡くしたピンク頭のソラデレラという心の優しい娘がいました。しかし彼女の2番目の母や義理のお姉様は大変な意地悪だったのです。幼稚園生。わしゃっとしてないで早く掃除しなさいよ。お姉様たちは辛い仕事をみんなソラデレラに押し付けていたのです。ある日、国の王子様からお嫁さん選びの舞踏会の招待状がソラデレラやお姉様たちにも届きました。爽やかアイドル！チャンス！これで私もプリンセスになれるのね！お姉様は大はしゃぎ。ソラデレラは支度を手伝ったのにお姉様には置いていかれてしまいました。おねえ、ひどい、ひどいわ。私も楽しみにしてたのに。しくしく泣いていると声がしました。路上で酔っ払っているビールを持ったおばさん。散歩中のビールはやめられないわね。あら、そこのピンクの頭、泣いてるの？目の前にビールを持った妖精が現れました。爆笑しながら、あら、あなたそれなりに可愛いのにね。よし、今はお礼気分で気分がいいから特別なサービスサービス。面白いな。そう言うと妖精は魔法でイチゴの馬車を出してくれました。熱血バスケ少年。さあ行け、ソラデレラ。お前の幸せのために。ソラデレラはイチゴの馬車に乗り舞踏会のお城にたどり着きました。お城にソラデレラが現れるとそれに気づいた王子様が言いました。ホスト。なんと美しい。僕は君に会うために生まれたみたいだ。さ、踊る。なんかずうずうしい王子だなと思いつつ一緒に踊らされたソラデレラ。しかし楽しい時間は長くは続きません。はっと気がつくと12時近くになっていたのです。
少年漫画の熱血主人公、闇の力を示せ。我ここに命じる。タイムストップ。それでも時間が止まることはありませんでした。おばあさん、どうしたんだい、空出れな。ニコ、どうやらマジックポイントが足りないみたいにゃ。もう行くにゃ。急いでいたため、履いていたガラスの靴を片方落としていきました。それを見つけた王子様は言いました。普通の小野勇気。この匂いは、あの子の靴。次の日から王子様の使いが国中を駆け巡り、ガラスの靴が入る女性を探し始めました。中にはあのお姉様の姿もありました。お姉ウキー、もう何なのよ、どんだけ。そして使いがその場にいたソラデレラにガラスの靴を履かせると、ぴったりとはまったのです。昨日上司に叱られて言及されたサラリーマン。やっと見つけた。君はあの時の子だね。お姉、おじさま、申し訳にくいのですが。幼稚園生。なんだい。おじいちゃん。私も、もう少しは。イケメンのおじさ。主人。おっか。おじいさん。ちーん。あたかも運命的な出会いをしたかと思われた王子様とソラデレラの話は幕を閉じてしまったのでした。おしまい、おしまい。ありがとうございました。っていうか、俺ユッピーが読んでいるところに入り込んでしまった。入り込んじゃった。タイミングが、タイミング。すごいユッキー、やっぱりものすごいいろんな役できるんだね。そうだ、まあできたことがあれだけど、テンションのね、テンションの部分で、テンションもそうだし、年齢も幼稚園からおじいちゃんだったりとか、性別も分けたりとか。いやどうした。いや、すごいなと思って。だってこの後やる、なんか言葉でなんか俺やる、やる流れなんかね、これどうする、どうする。じゃ逆にもうキャラの部分だけパンパンパンといろいろやってもナレーションなしにして。あ、そっか、ね、じゃあナレーションは読まないで、じゃあまずはもうお姉スタートでお姉様からいきましょう。よいスタート。ぼさっとしないで早く掃除しなさいよ。より濃いお姉。チャンス、これで私もプリンセスになれるのね。めっちゃ可愛い妖精で。散歩中のビールはやめられねえな。あれ、そこのピンクの頭泣いてるの？可愛くない妖精で。あなたそれなりに可愛いのね。よし、今はほろ酔いで気分がいいから特別なサービスよ。うまくいってない姑でお姉様。キー、もう何なのよあの子。どんだけ。モモデレラ。モモモモ。私もう少しモモモモ。イケメンがみんなモモモモモモモ。オチの上手な王子様。ティーン。ありがとう。ちょっとまさかモモが出てくると思わなかったよ。モモ好きだったんだよね、あのモモの振り。もうあれ小野賢章先輩。俺絶対いじめだと思ったの。もう好きだったんだよ。どうだった俺。いや、あのね、正直振る方も大変だったけど。だよね、これネタ結構考えるの大変だよね。ちゃんと答えてくれたね。うん、そうです、頑張りました。ありがとう。楽しかった。ちなみにユキはさ、ね、こんないろんな役をやる上で、うん、何かこう演技するで気をつけてることってあるの？なんでしょうね、なんか本能でやってるんだよね、やっぱ気づくと。またすごいかっこいいこと言いやがって。なんかね、第3部はもう終わりなのね。あらま。でもユッキーどうでした、俺の番組に出てみて、なんかこうね、改めてこういう形で VTuber さんと話す貴重な機会だったし、海外の皆さん見てくださっててっていう、なかなか得がたい機会に、このタイミングで自分の話だったりとか、こうやって本業の声優の、まあ、ちょっと違うけれども楽しい部分だったりとか、でね、ソラランと一緒に、ね、こうやって遊ばせてもらったりとか、質問にお答えしてっていう、すごく貴重な機会をいただいて嬉しかったです。もしまた、呼べることがあったらぜひ来てください、ぜひぜひ。ありがとうね。そしてここから俺から、2つぐらいお願いがあります。2つもある、なんだろう。1つ目、
じゃじゃん、そこにあるガチャ。それね、今まで出演してくれた人にサインお願いしてるんだけど、うん、サインしてくれないかななんて、いたまーイエーイ。もう通じないでしょうけれどもね、なかなか。でもね、じゃあここにありがとうございます横に書かせていただきましたが、そして、うん、最後にね、この番組見ている、うん、こう世界中にいる夢を追う人だったりとか、何かに挑戦しようと思っている人にメッセージをお願いします、うん、僕の例で言うと、僕は本当に恵まれた、まあ、人間で、大好きなことを仕事にできるって本当に世界一幸せなことだと思うんですね。だけどそれもこれもやっぱりこう勇気を出して第一歩を踏み込んでいなかったりだとか、あるいはどこかで諦めていたりだとか、どこかで努力を怠ってしまったりで、何かがどれかがあったら叶っていない夢だと思うんですよね。なので大好きなものがあったり興味があることがあったら、まずは第一歩踏み出してみて、でこの世界大好きだな、人生をかけてでもやりたい、そういう思いが抱ける世界だなと思ったら2歩3歩頑張って進んでみる。でその好きな気持ちを持ち続けられれば、もしかしたらあなたの思っているその夢もいつの日か、どんぐらいかかるか分かんないけど叶うかもしれないなっていう、でそれが叶った例がここにいるぞと、ね、思い行きという一つの例を目の前に思っていただいて、夢の道それぞれが思い描く形で進んでいただければなと思います。ありがとうございました、はい、ということで、うん、これで本当にお別れです、うん、最後はね、うん、ネクストタイムってよりは Thank you バイバイで締めたいと思うのよ、ゆき、okay. いい、じゃあ一緒に行きましょう。ちょっと悲しくなってきた、すげえ悲しそうな顔すんね。笑顔でいこう。ソラーレンズ、一番最初に言いたかったことを言えなかったんだけど、喋り方好き。うそー、すげえいい。本当ありがとう。一番言いたかったんだけどね、結構なんか、まあ、こんな喋り方でいいのかなっていつも思ってんだけど、ね、そのままでいてほしいのよ。本当ありがとう、この話を最後にするっていうね。ありがとう。そう、でもユッキーに俺の好きなところがあるって言ってもらえて、うん、本当に今嬉しい。よかったよかった、ありがとう。俺も自信持って頑張ります、うん、ねえ、そのままでいてくれ、はい、それでは一緒にセンキューバイバイ言いましょうか、うん、じゃあいきますよ、せーの、 Thank you. Thank you. バイバーイ。あのユッキー先輩でした。 Thank you. See you again. チャンネル登録してね、今すぐによろしくね、よろしくね、よろしくね。